はい、じゃあ今回は、はい、テイラーとキャラウェイ、ローグ、はい、両方ともマイナス部類だよね、マックスだよね、マックス、はい、10.5度で、はい、ネクスジェンの EIF のシャフトの検証ですね、はい、でやるのは両方とも、まあ、前回やったピンと同じで、はい、10.5度、はい、でヘッドスピード43付近ですよね、はい、でデータを取ってみたいと思います、はい、じゃあテイラーから頑張ってください、はい頑張ってください。そうやって考えると、わっと出ちゃった。ごめん。うわ。一発目から出ちゃいますね。うわ。ちょっと待って。これやばいな、この数値。ねえ、クギョ君。やばいです。これ。いやだって おかしいとは言わないけど、だってこれヘッドスピードから換算してみ、ボールスピードとで、トータルすごくないですか。すごいです。2.3ステルスがすごい。いや、ちょっと後から言うけど、ちょっと待って、これいいんじゃない。おお。あれが違うよ、これ、俺、合うと思うだよね、はい、ステルスがどっちかっていうと、はい、こういう感じじゃん、はい、そうですね、で、シャフトが、これ皆さんに朗報です、ステルスの人、これ変えた方がいいです、これにすぐいや、これ、エイドいや、あ、ちょっと見えたけど、いや、これ、ちょっと待って、いやいや、ステルスが、多分ステルスが別物になる、クギョ君、いや、ステうわ、ちょっと下つらいけど、うわ、出ちゃう、ヘッドスピード、ステルスがなんか別のクラブになる。これテーラーメイドの人一回つけて打った方がいいですよ、本当に。おお。逆だわ。もう一回いきます。ステルス43で。うん、いよいよ、もう一回、いや、ステルスが急に打ちやすくなったちょっともうちょっと下げてみますね。いや、でもいいよね。いや、なんか別物になる。ありました。おう、頑張った。ほら、突然振るじゃないですか。今ちょっと振りたなったんやって。いや、前振りください。突然振るのかと思って、めっちゃ早いし。なんで突然振っちゃった。クギョ君、じゃあ球集め、クギョ君ちょっと打ってみて。いや、なんか別物になる。あの、これ専用のシャフトって言っても過言ではない。でステルスのさ、あれある、プラス、あります。後でステルスプラスもやってみよう。釘
キオ行きます。フキオくん、フキオくん打ちやすくね。いいっすね。なんかめちゃくちゃいいじゃん。そうそう、急に打ちやすくなることない。急に打ちやすくなる、すごい。めちゃくちゃいい。これプラスで多分検証すれば分かると思う。まあ、これって一番さ、ステルスの中でさ、まあ優しい、まあ XD も優しいけど、ちょっとこれ、いや、めちゃくちゃいいじゃん。クキョ君、いいですね。めっちゃいい。めっちゃいいじゃん。やっぱり、え、X 使って私ハフト、はい、それに変えたら。いや、マジでいいよね。いや、本当にいいです。いや、あのステルスが、まあ、ステルスって言っちゃうちょっと失礼ですけど、これだけ打ちやすくなるっていうのはいいよね。これはいや、合ってるよ。この設定は合ってると思う。ぜひともステルスでちょっと悩んでる方、もう変えてください。これにめちゃめちゃいいですよ。いいよね。だって、いや、待って、めっちゃいいもん。ほら、すごい、全部マスクだよ。クギョクショーシャフト合ってるんだって。買います。 X なんか使ってんじゃないよ。いや、マジで、マジで、クギョクマジでいいぞ。めちゃくちゃいいですね。めちゃくちゃいいよな。はい、あの、まあ、ネクスジェンの回しもんと言われてもしょうがないんだけど、でも本当にいいよ、うん、マジでいい。うん、ちょっとずれたけど、ちょっとあれ持ってきてもらおうか、プラスを。これなんか全く別物になる。なんなんやろ、驚きなんか変な話、カーボンのこのステルスの打感とスピンの感覚とシャフトのこの緩み方と合う気がする。ちょっと今このこれですよね。これ結構皆さん苦戦してる人、これがプロよく使ってたんですか。プロいっぱい使ってるし、なかなかプラスは苦戦する人が多い感じだから、いいクラブです、すごい。だけどなかなか難しい部分は、実際ステルスの買われたものお客さんが結構買ったものっていうのは何が多かったの。プラスとプラスより多分ステルスこっちの方がやっぱ多いです。やっぱ提案はこっちの方がします、うん、だってこれって売るとこ限られてるでしょ。そうです。そうなの。ねえ、ショップ限定だよね、ある程度。これセレクトストア限定、セレクトストア限定だから。さあ、これを変な話ね、変な話だよ、久保君、これを43のスピードで振って、はい、いい感じになったらすごいよね。そうです。イメージはこれ43で振ったらみんなドロン級っていうイメージしかないんだけど。めちゃくちゃいい。ええと。もうねえねえ、普通に使えるクラブになったっすよ。めちゃくちゃいい。ステルス使っててちょっと悩んでる方、もうすぐにショップに行ってください。これいや、いいと思う。突然前触れもなく言いました。めっちゃいい。いや、いいと思う。あのステルスでちょっと悩んでる方、はい、BGS ストア来てください。これ
いや、クギョ君、打ってみる。いや、ステルスはいいクラブだよ。いいクラブだけど、多分調整が難しいのよ。と俺は思う。いろんな人と回ったけど、やっぱり難しいね、合わせが。いや、このシャフトめちゃくちゃ合うで、ステルスに。なんか振りやすいよね。クギョ君。めっちゃいいです。いや、ステルスもステルスプラスもどっちも。いつも思うけど、そんなガチャガチャしててよく触れるよね。はい、じゃないですか。ガチャガチャ。いや、振りやすいよね。振りやすいです。いや、めっちゃめっちゃいい。めっちゃいい。これはすごいと思います。いや、すごいよな。はい、すごい簡単になりました。うん、ステルスがめちゃめちゃ簡単になった。すごいです。クギョ君、あんなその YouTube 出るようになって、ラブフィッティングめっちゃしやすくなったじゃん。はい。それあるよね。はい、めっちゃ言われます。だよね。はい。いや、でもこれ、これ、本当にステルスで悩んでる人は、すぐ変えた方がいい。いや、本当にいいと思います。全然違います。だって、ちょっとね、クギョ君、軽く振るのと、思いっきり振るのと、一球ずつ打ってみて。で、軽めに、ポーンと、ポコーンと、軽めに、ではい、軽めに振って、でいい感じでいくわけじゃん。はい、いや、軽めでまずいいわけじゃん。で、問題はじゃあ次な、ちょっと少し思い切りじゃないけど、まあ、少し力入れてスピード上げてズバーンとズバーンと OK。 これって今、うん、これもいいよ。今クギョ君って一発、もう一回行こうか。もう一回ガーッと振ってみようか。構えといて。OK。それでどうや。うん、いいな。いいね。はい。ナイスショーですね。我ながらナイスショット。はい。いや、これって、ステルスって、結構ドローンが多かったじゃん。はい、ドローンってなるのが。で軽めに振って、球行ききらないし、思い切り振ったら急にドロップするとか。いや、これ、どっちもいけるじゃん。両方ってますね。2人とも大丈夫。いや、まあ、このシャフトは何にでも合うとは思うけど、今のところピンとステルスやった場合に、まあ、ステルスの場合ヘッドまで余分に付け足してやったくらいだから、うん、まあ超合格ですね。いや、超合格どころか、この前なんか言ったじゃん、あの水野とかあれでラウンドしたいなとか、はい、これも入ったラウンドに、うん、アンナさんの頭の中になかった。そうそう、なかったないな。ステルスはもう全くもう論外だったから、うん、言い方悪いけど、うん、だけど今、いやいやいや、このシャフト、そう、このシャフトやったらもうこれでも、これ10点後じゃないですか。10点後です。もしかしたら9点後でもいけるかもしれないし、ちょっとラウンドに持ってってみたいし、右翼、はい、も思うでしょう。はい、これは思います。いやー、いいと思う。試してみる価値はありです。はい、なんかステルス褒めることになっちゃったけど、このシャフトすげえなっていう、うん、シャフトがすごいですからね、まず。シャフトあ、ヘッドはすごいよ。ヘッドはすごくて、これってすごいすごい、もうカーボンのもう最先端のやり方じゃん。だけどやっぱフィッティングで難しいっていうことをたくさん聞くから、そこでなんかこのワンフレックス、うちのネクスジェンのシャフトの不思議な感覚、はい、それっていうのはヘッドスピード40ぐらいで振ろうが、ヘッドスピード50ぐらいで振ろうが、60台が50ぐらいで振ろうが一本でいけるし、でそれをこのステルスのヘッドでも性能出せるようになったら、からこの2本なんていうの、ガッチ合えば、そうガッチ合えば僕はすごいと思うから、もしテーラーでステルスに悩んでる方はいっぺんこれ試してもいいと思う。うん、ちょっと僕早速自分の知り合いのお客さんに言います、これは。はい、このぐらいのものだと思いますので、で次回は、まあ、うちの、はい、あの小野助くんが使っているキャラウェイローグですよね。でローグはヘッドも人気、まあ、ローグ人気でしょ今。人気です。いや、ローグは人気だと思うよ。ローグに尽きて、その時にローグやばいって言ってたから、うん、ローグは人気だと思うから、ちょっとローグにこれつけて検証してみたいと思います。はい、はい、じゃあチャンネル登録、高評価、ベルマーク通知もお願いします。